準備を始めたいと思います。トマト半分に切ります。塩を振ってちょっとねトマトの水分を抜きます。それは拭き取っちゃいますね。そして今日はねお魚です。今日はねアクアパッツァをね作りたいと思います。塩をまぶして水抜きをしておきます。これもね後で拭き取っちゃいますね。よいしょ。パセリですね。ガーリック。はい、一応準備が揃いました。魚を取っていきます。本当ね、水分系だね。
油をきれいにして、もう一回オリーブオイルを入れます。
海鮮たっぷりアクアパッツァの完成です。いただきますかね。お魚からいくか。味付けはほとんどしてないんですよね。海鮮の出汁だけですね。あとはちょっとね、お塩振ったので、そのお塩の味がほんのりしてますけど、星がめちゃめちゃ綺麗で、これ映るのかな、動画に。すんげえ星が綺麗。最高にいい場所だね、ここは。